閉まります。ご注意ください。2番乗り場から電車が発車します。ご注意ください。あ、そうです。はい。10時快速和歌山行きは2番乗り場から発車します。関西空港行きは足元30日1番から4番、和歌山行きは足元30日5番から8番で関西空乗り降りの際、足元にご注意ください。The Kansai Airport Rapid Service departing at 16:34 bound for Kansai Airport and the Kishuji Rapid16時34分発関空快速関西空港行き16時35分発紀州路快速和歌山行きは2番乗り場から発車します。関西空港行きは足元三角印1番から4番、和歌山行きは足元三角印5番から8番で2列に並んでお待ちください。関西空港行きの停車駅はリンクンタウンです。和歌山行きの停車駅は和歌山までの各駅です。列車とホームの間が広く空いているところがございます。乗り降りの際、足元にご注意ください。入れ
列車です。ご注意ください。 May I have your attention, please? The train arriving at track.
Airport and the Nishuji Rapid Service, departing at 17:08. Bound for Wakayama, will be leaving from track 2. Boarding locations of the train bound for Kansai Airport are indicated by triangles and numbers 1 through 4. For Wakayama, numbers 5 through 8. Please form 2 lines. 停車駅は和歌山までの各駅です。お待たせいたしました。4番乗り場に17時8分発特急黒潮26号新大阪行きが6両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番乗り場に列車が参ります。ご注意ください。列車が参ります。ご注意ください。Your attention please. A train will soon be arriving at 3番乗り場に17時17分発。3番乗り場到着の
3番乗り場到着の電車は関空岸宇治快速西九条大阪方面。Stand behind the dimpled yellow line.足元三角印1番から8番で2列に並んでお待ちください。停車駅は東岸和泉口大戸三国川中井この電車は東岸和で普通天王寺行きに泉口で熊野東岸和泉口大戸三国川
堺市、天王寺、新今区、大正、弁天町、西郡、福島、大阪、各駅。この電車は東口を進んで、普通天王寺行き、伊豆新津で、普通天王寺行き、伊豆直で、普通天王寺行きを連絡しています。The Kansai Airport Rapid Service and the3番乗り場に到着の電車はドアが開きました。ドアがご乗車ください。西大阪方面行きが発車します。ドアの閉まります。ご注意ください。快速天王寺行きは1番乗り場から発車します。岡山行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。和歌山方面新宮行きは2番乗り場から発車します。列車は6両で到着します。自由席は2号車、3号車です。停車駅は泉砂川、和歌山、海南、美濃島、藤波、湯浅、五郷、今出、紀伊田辺、長原、須崎、串本、高崎
たタイ人キータクーラ黒潮と表示した黄色の各号車標のところでお待ちください。For your seat, please stand behind the新宮行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。
3番乗り場に停車中の電車は18時32分発関空12回線西九州大阪方面で行きです。この電車は宮崎はで天王寺西口で普通天王寺大阪For your safety, please stand behind the red yellow line.
関空新規開発西日本大阪方面4分はい危ないですからお下がりください。到着後ろに4秒つなぎます。3番乗り場に電車が参ります。関西空港行きは2番乗り場から発車します。お待たせいたしました。2番乗り場に18時49分発関西特急はるか47号関西空港行きが6両で参ります。危ないですから。お
和歌山行きの停車駅は和歌山までの各駅です。列車とホームの間が広く空いているところがございます。乗り降りの際、足元にご注意ください。